んまるチャンネルです。今回は焚き火を見たいと思います。はい、こんな感じです。中は何が入っているでしょう。これはヒントです。さっきのヒントです。何が入ってるんですか？じゃじゃーんです。具が入っていでます。ます。何を作るかというと、カレーを夜作ります。夜ご飯はカレーになります。これでちゃんまるチャンネルは終わりです。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。お願いします。また見てね。